こんにちは、レオです。今回はコスメの紹介なんですけど、ムック本ですね。ウズ不老不死のムック本を今回買ってきました。なんとこちら原品のリップがね6つ入ってお値段1,350円プラス税ということで、もう破格のねムック本でございまして、大人気で完売してる本屋さんが続出しております。私は運よくねレッドを日曜日に購入することができたんですが、この他にもねピンクとオレンジがありまして、本当はねピンクが欲しかったんですけど、もうどこもね売ってなかったので、今回はレッドだけを紹介します。ではスウォッチからどうぞ。ところで、感想を言っていきたいと思います。まずはねこちらのトリートメントの方から見ていきたいと思います。こちらはよいしょ、本によりますと、ちょっとリップスティックよりは安めて1,760円で SPF20PA+というふうになってます。でこのミントグリーンの方は赤みをねまあギリッと消してくれるというふうには書いてあるんですけど、まあ実際つけてみるとそうでもね、まあさすがに緑すぎるとおかしくなっちゃうので、まあ、このぐらいがベストなんだと思うんですが、まあなんかいつ使えばいいのかはちょっとわからない感じでありました。で重ね使いをしてみたんですけど、この U-2 と、これを重ねたのがこちらになります。まあなんかグロスをこれがもともと待ってたからね、グロス感が出てちょっとなんかなんて言うんだろうな、この緑の効果っていうのがよくわかんないんですが、ちょっとここに乗せてみようかな。赤の方がわかりやすかったかな。よし、どうですか。なんかグロス感が出るだけでね、なんか赤みを消してるっていうのはよくわかんないよね、ちょっとね。なのでまあ単体使いとしてグロス、ちょっと私がもともと
あの口紅が赤いので、あのそれをなんかちょっとヌードっぽくしたい時には、まあ、若干使える気がするんですが、まあ、結局使いやすいのはね、こっちのあのベビーピンクのカラーが一番なんか赤ちゃんプルプルリップっていう感じで、私はこっちの方がトリートメントとしてもね好きかなと思います。ここ最近はこれをね寝る、まあどっちもだな、まあなんか夜お風呂上がった後のリップケアでつけてます。結構プルプルで、でしかもベタつかないので、まあいい感じではありますが、そうだな、2つ必要かって言われるとね、いらないなっていうのはあります。じゃあリップスティックの方を見てみましょう。ウズとユーがあってね、結局質感の違いで違いがあるだけで、ちょっと性格のね中身の違いがこのムック本を読んでもわかんないんですけど、まあ、中身はね買っていただいて見てほしいんですが、まずこの東京って書いてあるよ、このウズ東京っていうやつは独自のミネラル成分が質感を整え、しっとりとした蒸気したような唇になるというふうに書いてあります。で私が今回ね買ったっていうか入ってたこのレッドはセミマットで、他はあでもプラムマットな、なんだなんどっちもねマットとねグロスタイプバームタイプとかあってね、ちょっと何が違うんだろうな U の方はラ・フローラ EC12 で常在菌がパワーアップって書いてあります。この東京の方にも入っているっていうふうに書いてあるんですが、パワーアップされたのかな、正直ね違いはよくわかんないです、ね、色味の話だけをしたいと思います。まずこのパープルの方はね、ダークっぽくはならなくて、どちらかというとねちょっとくすみレッドっていう発色にはなりました。でこのレッド、これはほんとねあの使いやすい赤で、私はこういうパキッとした赤大好きなんですけど、やっぱぼかしてねあのピュア感をピュアレッドとして使うのがおすすめかなと思います。質感もねあのなんて言うんだろう、テカリすぎずマットすぎず、なんて言うんだろう、ふわっとする感じで私は結構好きです。でなんて言うんだろうな、赤は赤でもこのなんか ベリー感も出ないし、かといってねあのオレンジ感も出ない絶妙な赤でね、私はこの赤のね色好きです。で、まあ、使いやすい方にはなってくるのはこっちの2つかなと思います。こっちの方左の方が青みピンクでね、ちょっとヌーディーなあのトーンになってて、でブラウンこちらは、まあ、オレンジヌードっていう感じの発色にはなります。で、唇の写真だとね結構使いやすいようなヌードカラーになるんだけど、まあ、こういう風に手に出してみると目は分かる通りややね暗めになってます。私はね結構ね肌が白めなので、結構ダークっていうか、なんていうんだろう、ヌードに深みがある感じで、ちょっと大人っぽいリップになります。なので今回ね買ったウズのやつはあの全体的に大人感が出るリップになってますので、そうですね、大人なリップが欲しいかつ超お得です。6本限品セット入ってね、こんなね1500円以下なんてねありえないので、もしもね近くの本屋さんにまだ残っていたらゲットすることをおすすめします。本当はねやっぱピンクが欲しかったんだけど、どこ行ってもね完売でなったので、もうしょうがなくあの運よく手に入れられたレッドだけをはい買いました。チャンネル登録お願いします。あとグッドボタンもお願いします。以上だ。